準備いいですか。はい、1年ぶりのご無沙汰でした、長野川たぼうなんです。よろしくお願いします。ちょうど1年ぶりですよね。はい、で我々ね、年齢層がぐーっと高いんで、一番若いのがなんとキヨさんだという。流れ変わった方だ。本当はキヨさん何年だっけできて。4年か。まだ新参者です。で広島のこうね、飲み屋街があって流れ変わったというのがあって、ね、でそこで作ろうということで。でもう何でも音が出る楽器、ね、ものを持ってくればいいよって最初に現れたのがキヨさんです。遅れだけどいい、まあ、音が出る何でもいいと。で、まあ、そうこう言いながら今はこのメンバーで落ち着いてますが、まあ、そのうちどうなるやろうね。わっわっわ。じゃあまずは行きますか。はい、はい、行きます。はい、
ね、歌う人が違うとこんなに違うんだ、ね、すいません、ちょっと靴脱がしてくださいね。なんでか言いますと、あの私のギターとっても調子が悪くてブーンって出てるんですよね。でギター弾けながらこうなんと DI を足で踏んづけてパーツを取ってるという。で左右高さがちょいと違いますので調子が悪くて今両方脱ぎましたんで腰痛が出るね。最近あのちょっとメンバー紹介します。向かって右手、タブベース、あとウォッシュボード、泉谷です。何やタブベースって何って。タブベース、こちらのウッドベース買うお金がありません。ということで、泉谷どっかから会話桶をいただいてきまして、それを楽器に仕立てて、ね、非常に器用な方です。で泉谷さんまたジャックバンドね、その辺をやってます。まあ、我々あのそれぞれ、ね、まあ、個別にいろいろやってまして、まあ、あとそのどういったことかないうのをまたお見せしたいと思いますんで、はい、次がですねマンドリン弾いてます隙間風ですね。ありまして、はい、隙間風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 ね、バンジョーも来ますんで、はい、何でもできます。特には言っておりますが、特には問題一つもありません。みんな中途半端で次がボーカルドブネコです、はい、ドブネコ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 じゃない、猫が好きなだけです。非常にシャイな子なんで、ちょっと、はい、緊張してしまいます。はい、次が、ひとみ姉さん、姉さん、姉さん、このね、あの担当団の、まあ、Facebook のお友達になってもらうと分かるんですけど、なんと練習か飯食ってるよく分からない写真が時々上がってます。で料理作ってるのがこれひとみ姉さん。はい、姉さん。まかないを担当してるほとんどね、練習してません。楽しい楽しいです。8割食べる、2割ちょっとで、みんな胃袋掴まれてる。そうもう私なんかもう何を捕まえた、いろんなところ捕まえた、五感を捕まえた。最近ちょっとズボンが緩くなりまして、演奏中も気になってしょうがないですね。気のせいだと思う。次はですね、あのもうここではねおなじみのキヨさん、おなじみじゃない、で今回もねキヨさんが樽に行くとか言うんで、お家で即なんかねえなくて OK らしいよと即決めてきて、ね、でキヨさんあの最初から一緒です。ね、最初に来てくれたのがキヨさんでした。キヨさん高田を歌う大好きなんで、またあとお見せしたいと思います。はい、で私があの、タヌキと言います。タヌキ、一応団長ということで、まあ、見たまんまです。一応団長です。本名タヌキ、あ本名タヌキ、本当はねあのタヌキ林芝生というのが本当の名前です。タヌキ林芝生、これがあの本芸名フルネームです。これがね、Facebook では藤山秀夫になってるんですけど、本名タヌキ林芝生です。よろしくお願いします。いきます。一緒に歌ってください。じゃあ皆さん準備よろしいですか。はい、はい、
さん反則でしょそりゃこれでちょっと音病気に入ってます音を外してしまって反則ですよねはいよ君にはいちょっと番地を入れますね。津山ってやっぱり寒いですよね。ちょっと広島と比べてこう来た時にね、おっと寒い。ちょっと少し違いますね。盆地ですか、でもあの雪はまあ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 。まだじゃない。私あの鳥取にこう。1年間単身赴任で撮ったんですよ。で、こう帰るときにね、黒峠越えて、黒峠で津山でしょ。雪がなくなるの、ね、うん、そうでもないじゃないですか。まあまあ、そんなに降らなくて。行きます。5年しかいないから。じゃあ、決めに会いに行こうという。いただきます。はい。いいですか、はい。
皆さん懐かしい歌です。いきなり俺からこういうリズムはすごく苦手なんですけど、なんかどことなくこう物悲しくてこうね思い出深い悲しいような、ちょっと私このスター気になってしょうがないですね。今僕の娘なんか下から見たらなんか見えそうだなと思いながら、あさっきこう下から見よったもんな、ね、さあ行きましょう。はい、どうも、はい、行きましょう、行きましょう。はい、行きます。俺が踏んでも回すんだのですかね。
張って止めてます、うん、あ出る出る出る。これ花粉の上座らせてもらっていいですか。潰れるよ。潰れるよ。それはべき。団長すいません。カポ。カポ。はい。はい。今日なんか繋いでください。いや、喋ることはない。なんか繋い。今チューニング来れたかもしれん。とっととやれ。ごめんね。はい。ちょっと待って。ちょっと持ってるわ。すいませんね。あの時間まで終わってますね。あまへんでゆっくりやるや。大丈夫かな。はい。これって見るとね、みんなそれぞれ個性があって。これは音っていらないですか。え？僕らだけ1時間がすごいなんか気兼ねするんだけど、すいませんね。はい、泉谷さん、今トイレに来ました。あ、はい、どうぞ。
次は渡さんのことを歌った曲です。あの、もし知ってる方もいらっしゃると思うんですけど、あの君こそは友と歌がありまして、これは渡さんの主治医だった方が作られた藤村直の曲で、渡さんのことを歌った曲です。あの僕あの生前ちょっと渡さんと交流がありまして、まあ、2、3回食事したりいろいろしたんですけど、見たまんまの方で、非常に素敵な方だったんですけども、残念ながらもう亡くなられたんでね、非常に残念なんですけども、まあ、彼の歌をちょっと歌ってみたいと思います。よろしくお願いします。君こそはと、きょうさんにちょっと今度は逆にサポートですよね。君が慰め、励
にはいつも君の笑顔がある。忘れないよ、どこへ行こうと、君がどこにいても、もし友と言えるものがあるなら、それこそは無理やね。二人でね、こうたぬきを言うね。やったね、1時間ぐらい。じゃあ高田渡さんの歌。渡さん。はい。頼りを出した、ああそう
だ。はい、これして歌おうかな。はい、どうぞ。ちょうど隠れてる。あ、出た。出た。出ました。ちょっと、これ、ギター、ちょっと待ってもらえます。はい。チリンチリン。あ、チリチリ。これ、いろいろ道具がありますが。これ、閉まらん。うん、閉まらんなと思う。こっちで入れよう。すいません、長らくお待たせいたしました。今日は私のためにありがとうございます。カホを置かせてください。はい、ありがとうございます。自転車に乗ってをやります。初めて。初めて、多分初めてだと思います。さっきね、戸川町たんぽぽ団がやられた自転車に乗ってとはちょっと違います。西岡京三さんという方がね、とても私好きな、シンガーでから作曲家でいたんですけど、その方の曲です、自転車に乗って。これ曲 の、 1番2番終わり頃にライラライライラライっていうところがあるんで、できれば皆さんご一緒に歌っていただければとってもありがたいです。コール&レスポンスライラライと言ったらライラライ、同じように返していただければ結構ですんで、よろしくお願いします。自転車に乗って君を訪ねよう、海を横切り森を抜けて君の街へ一走り、道で見つけた季節のことや明日の夢を、楽しいことも辛いことも少しずつ話し合うさ。自転車に乗って海を目指せば、頬に優しい風に出会う。自転車に乗って森を目指せば、小さく咲いた花に出会う。自転車に乗って君を目指せば、心がちょっと踊り出すよ。ライラライ、ここです。ライラライ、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 ライラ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 イラライ、ライラライ、ライラライ、素晴らしいですね。
雨の降る日は俺からのミュージック小さく響かせ、海の匂いや光の歌少しずつ届けるよ。レインコートに袖を通せば雪も出るさ。黄色やスカイブルーのレインシューズ、君が少し輝き出す。自転車に乗って海を目指せば本当に優しい風に出会う。自転車に乗って森を目指せば小さく咲いた花に出会う。自転車に乗って君を目指せば心がちょっと踊り出すよ。ライラライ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 ラライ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 ラどうもありがとうございました。はい、じゃあ皆さん定位置に戻りましょうかね。まだ何かやるの最後に。やるのまだ。じゃあ最後に締めよう。終電が間に合うか。終電が。あの、皆さん、この歌ご存知だったら、さよならが言えない。さよなら言えなかったら帰れんじゃん。これをちょっと皆さんで歌いませんか。よかったら。歌詞用意してきました。はい、じゃあこれをどうぞ、よかったら。すごい。マイクは3本まで。本当にあの今日はありがとうございました。またよかったら来させてください。さっきあのマスター言われたようにね、どっかであのタンポポ団サミット、ね、どっかでやりましょう。タンポポ団サミット。はい、最後になりました。なかなかタンポポ団ありがとうございました。ちょっと待って。Thank you.
ましょう。来年もし機会があったら、ありがとうございました。